お疲れ様です。今日はですね、真剣にトロ上げしていきたいと思います。まあ、いつも真剣なんですけども、今なんとね2791、世界18位にねいますだけで、今シーズンもね残り9日と、まあ、そこそこに短いよと、あと1週間ぐらいで終わるので、この調子でいくと結構いい順位でねフィニッシュができるんじゃないかなと。まじ、あ、フェニックス環境が僕に刺さりすぎててちょっといい感じなんでね、はい、頑張っていこうと思います。でデッキなんですけど、スケラデッサイ、こちらのフェニモンですね。もうフェニモンしか考えられません。はい、フェニモン以外のデッキのね使い方はもう忘れました。というわけでこちらのデッキでやっていきます。なんかね文句を多分持ってない人なのか、まあ、文句じゃない人もいて、なんかスケキン、文句の句がスケキンで、その代わりゴブリンがスケなんで、スケキンスケ型とかでもやってる方はいるんで、上に一人だけかななんかいたんで、はい、まあ好み任せます。形は、まあ、私はこのフェニモンザッピーっぽい墓石がね肌に合ってるのでいい感じかなと。でまあフレンド的に多分モルテンぐらいはね、なんかずっと潜ってるんで、近いトロ隊をね、はい、ワンチャン当たりそう。で、あとは誰だろう、まあ、モルテンぐらいか、はい。とりあえず、まあ、変な相性を引かなきゃいいかなと思いながら、ヒヤヒヤしてます。マジで、運が良ければ5連勝で、世界一桁はまあ近いか、1位もね、まあ、薄いけどワンチャンある。まあ、5連敗のね、5連敗、6連敗の、場外ホームラン打たれるパターンも全然あるんですけど、いやマジで神相性来ねえかな。てかこのデッキの神相性はすごいむずいんですけど、アーサーフーちゃんよろしく。うんとね、まあ、ディガーオールブレイカー使いのめちゃんこ超枯渇系オールブレイカーを使ってたイメージがあるな。マザニカ入ってなかったらいいな。なんかスケキンザッピー、あー最悪だマジでふざけんなよマジ。一発目だぞ動画撮り始めて。これ多分ね、いや打ってもなんかスケキンとザッピーいねえのかな。なんかスケキン小物いっぱいいっぱいマンなんで、この人はあんまり2倍タイム打つまでは多分スケラ打っても得がないと思うんで、グアンイもします。うん、で呪文がファイボだけみたいな、そういうデッキだった覚えがある。いやマジマザミクだな、渋いっていう普通に。ちょっと間に合ってないけど、うん、なんか相手はね、迫撃砲とかそういったカードはないですね。本当にもうこの小物系とディガーだけっていうデッキなんで、逆に耐えてしまえば結構悪くはないんじゃないかなと思ってます。さあ、ディガーオールブレイカーきます。ふっ。さあ、この母性から生まれるスケで守りたいみたいなところもあるが、マザニクだけはマジでやめてと思いながら、よしよしよし。いや、これ全然守れてます。はい。2600もあるやん。幸せっすね。おーい、来たね。こっからよ、マジで。問題はね、相手フェニックスいなかったっすね。ザッピーマザニックっすね。これがマジずるいんだよな。お前、範囲やめろよ。怖い。打っちゃいます。さあ、ポイズン打って。卵生まれちまえ？生まれちまえ？生まれはしない。さあ、まあこんな感じで気づくと、ピンチが訪れます。いやー、もったいなかったかもね。ふう、まあ私はのんびりやっていくしかないねんな。
で、マジマサネキ用に、やべえ、文句のトイレが下手な人や今日俺。いや多すぎる。ん？おかしいおかしいおかしい、やばい、マジやばい、行かれそうになってる。あ、行かれたっすね。やばい、何にも止まらん。いやマジで違うねんな、ふざけんなよ。いやまあこれは無理マジでわふざけてる、本当に無理マジで。わやばいわ、まさにくはいません。はい、今の環境マジでいない。てか世界トップ200に多分ね2人ぐらいしかいないんですよ。そのうちの1人が今来ただけ。マジ引きが悪いだけ、本当にこんなんじゃない。よしよしよし、さあ今からねちょっと分からせていこうか。でこのデッキは本当に守るだけで、文句は塊毒なんですけど、適当にこれ固まると緊急起動されちゃうんですよ。これはいつけて内側寄せてウッドで緊急起動がしたいんですよ相手は。なのでなんか文句塊毒なんですけど、スケラとか緊急起動されたくないデッキだと気をつけないと、なんか大事故なっちゃうっすね。これ打っちゃっていいんじゃない、なんか嫌そうじゃん。ポイズン打っちゃおう。よしよし、さあフェニックスフェニックスフェニックス、これ卵さパッカン事件あるよ。卵パッカン事件マジである。え、あるあるある、羽ばたけ。え、なんで今の羽ばたけるやろマジで今の疑惑じゃねえ。だってさ、スケ殴ってからの、いや絶対今いけたけどな。卵の中身空っぽだった説ある。さあでも今回の相手は、まあ、ウォールブレイカー的な。おい、墓石優秀、ゴブリンも優秀。よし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 、熱いぞ。さあ相手はわーねーけど本当に、よしよしよし、熱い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 。でも負け筋はね、キング起動ですね。こっからでもキング起動されるときついんだと、マジアーチャーくんがいるね。で俺はマジでこれ守るだけでいいね。あの攻めるのがね負け筋なんで。一生守っていくよ、キモいぐらい。でマジで文句は固まりません、本当にマジで俺ぐらいになるとね文句固まんないんですよね。キングキドされるんで。あ待って、その位置やったか俺。熱い熱い熱い、でなんかマジ変な立ち回りしてるんですけど、やべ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 、変なことしてる。顔面ホームラン、サイクル一歩ずれたな、言ってね。でここは固まってやる。ポイズンで芝居て、いやうまい、うわうまい、待ってやばい、いやマジで今のうますぎ。さすがにここは反射できる。いやでもこれは相性いいはずなんだよ絶対、雰囲気いいでしょ。マジマジやっちゃ取るね、やべえよ、悪魔の戦術だから。でも相手呪文がウッドだけっぽいんで、固め固め固め、カチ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 山。跳ね返す、熱い。え、なんかいっぺいいるくね俺マジでいっぺいいるよな。オッケーオッケー、きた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 、
さすがにこんなん守られたらもう。よし。あれ？守られたらあれ？さすがに？さすがにね。怖いよ、ちょっとだけね。おい。よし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 。まあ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 。こんな感じでね。守って守ってネバネバしとけばね。勝てるんですよ。まあでもさっき負けたんで。まあまあまあ。次勝ってトントンかチョイプラぐらいですね。よし、まあクエイクロイホグぐらいが特に嫌かな。最初、あ、あとマザネクか。マザネクもまあ勝てないわけではないんですけど、まあ、この辺のマザネク使いはさすがにうますぎてね、もう立ち向かえないですね。さあ来たぞ。おおマイクネス、おんマジかい、王様来た。さあ今年の世界大会優勝、世界最強ですモハメドライト。マジかよ。いやでも待ってよ、2848、俺今2700くらいか。まあちょっと美味しい、32、3ぐらいもらえるぞ。あー、迫撃みたいなやつか。さあモハメドライティくんね、何使ってんだろうな。まあディガーでしょ。あー渋い、それはモハメドライトが。この世界最強に相性を取られて勝ってるわけなかろうがっていう話なんですけども、ワンチャン勝つ、ワンチャン勝ちたい。ほっ、いけ、入れ、いっぱい入れ、マジで。いや、いい、いい、そこそこ入ってる。しかも滝が、いやー、ウッドが素晴らしいね。いやこれロイフグはでもめっちゃやったんですよ、僕もう修行したんで。墓石ですね、もう逆性墓石でっていうの、なんか型が違ったな、スケファイスピーでしたね今。なんか結構特殊な型だな。うわー、多分ロケット押しもういらねえよっつって解雇された、あの子で。デリバリーだった、なんかマジちょっと違うっすね型が。ちょっとどころじゃねえ、全然違う。何これ、んテストで嫌だ、何これマジ。全員こっち行って、うわぁ、ちょっと、いや、お、いや跳ね返したけどみたいな、跳ね返したけどみたいなとこある。いやこれは言っていいはずだ、言っていいはずだったのか、怪しいなこれ。いやなんか俺の知ってるロイドリッチじゃねえな。いやでも入る入る入る、やばい、言い訳してる。よしよしよし、熱いぞ。運も味方にね、運も味方につけなきゃ勝てないよと。運も味方につくのがそうスケラデッキ、それつるいな。いやテストの M うまっ、マジうまい、うまいって防衛がマジでおこやで。デリバリーだな。え、ってかさ、スケルトンラッシュってこんなに入らんの？モハメドライト補正入ってない。いやでもワンチャン勝てそうじゃん。なんかスケル打つだけきつそうじゃね。お、マジで、あれなんか勝てるぞ、いや勝てるぞとか言ったやつ俺よく負けるんですよ。一回黙っとけ俺。うわうまい、そのいやマジ男の許容。いや入りすぎか、いやマジでこれ守られたらもう知らん、どんまい、それはもうあんたがうまい。
頼む頼む、俺には祈ることしかできない。ダメーだー、死ぬだよマジか。しかも35って普通に美味しいっていう。よしよしよしさ、モハメドライト撃破、ついに撃破した。でもなんかすごいデッキ使ってんね。何これ、どういうこと、遊んでんのかマジ。フェニモン使ったら勝っちまうからっつって遊んでまだ。さあ世界11位到達。いやマジでマジでマジで、いやでかいでかいでかい、マジでスケラー打つだけ打ち毒打ち毒だな。よし、ここでなんかランキング見れるんですよね。ひょっこりはんはしてないよと。2834なんで、あ、まあ次勝てばここのねゾーンには入れそうですね。もうなんか有名人しかいね。さあ世界1位が2939、遠いな、今から100やで、きっつ。いやーできるだけね、できるだけ上まで。てか待ってよ、今世界最強倒したんやで、ね、ってことは俺が世界最強か。さあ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 、流れはいい流れはいい。うわ200さあるんで、これいかれるとマジであの励ます、はい簡単に言うと励ます、はい。でこの人は枯渇っすね、今日やったっすけど、いやまあ枯渇自体があんまりこういいものではないので、スケラーはね、そうロケ削りに勝てないんですよね、負けるパターンとしてね。いやこれ固まったらプリンで禁忌されるかも、怖え怖えよ。え、あー待ってくる待ってくる、スケラースケラーでやだな。うん、スケラ枯渇。さあまあまあまあ、この槍も痛い、これ文句もねあんま固まんない方がいいな。なんかねロケ削りっすね結局。あとプリンの、やべえもう何喋ってんのか分かんない。キング起動する、プリンセスキング起動、ウッドキング起動がある。内側。いや、あのプリンの位置ですね。あれー、どこ行ってんの、あの子。さあまあこれにね勝たなきゃいけない。今のロケはちょっと美味しいか。やばい、キングドする、危ない。いやマジで強すぎる。あ、これ終わった。これ行かれるっすね。いやマジでこのテスラの方良くないっすね。さあ固まる。あのギャング使ったんでと思うんですけど、全テスラ回収っす。ワンチャン？なあ残ればみたいな。で LSP もね、さあスケラに強い。いやマジで俺のスケラだとねきつすぎて痛い。マジワンチャンをつかむパターンはねマジでぶっこしかないんだけど、キングギドもされる。
いや、このゴブリンもったいなかったかも。やばい、これ俺の大事な髪の毛が全部なくなっちまうマジでテスラ本当にテスラだけはあかん。お、なんかプリンに帰ってったな。いやワンチャンのズーン。あ、マジで200差あったらいくら45ぐらいにとどめておいてくれよお前。46で痛いって。さあ、まあ、なんかね、枯渇系がしんどいっすね。マジでトルネがあるスキルだったね。最初のマザニク枯渇マンとかもいけたかもしんないですけど、トルネがないとね、まあ、トルネあってもきちいか。さあ、ルーカス、えぐいもん来るな。言っちゃえばもうほんと世界トップ3って言われたら、麦ライト、ルーカスってね、名前が上がるぐらいの、まあ、とりあえず一言で言うとバケモン引いたけど勝てばいいって。なんなら環境デッキで来てくれる方が助かるっすね。あー、人技か。ここにマジアチャが来るから、まあ人技はね、なんか一発で持っていかれることもあれば耐えて勝てることもあればみたいな感じですね。気合でなんとかするだけ。ここにマジアチ来たらフェニックスだし、低めだったらポイズン。え？違う、俺の持ってるのとなんか違う。なんだこれ。あ、ゴレだ。TRB ルーカス本物っすね。あ、ゴレ。まさかの。いや、高回転が、まあ、めっちゃうまいプレイヤーなんですけど、まさかのゴレ使ってるっす。え？マジでやばい。どういうこと？うわー、危ねえ。2発ぐらい。さあ、バルフリでした。めちゃんこ騙された。まあバルフリも危ねえな、一撃デッキなんで耐えたいけど、もういかつ。うん、いや、いい処理じゃない。熱いんじゃない？左サイドライドル使って激熱タイム来た。いやー、その受けうまいんだよ。さあ、いや、めっちゃいってる、めっちゃいってる、マジでスキラ最高おらおらおら、いけ、卵割って惜しかった。やばい、これこの低めザッピーは。いや、全然いいぞ。しかも跳ね返してタルババかける2、かける2見たことある。イエーイ、さ、来た。え？でかいルーカスだよねこれ。物の本質よ絶対。フェニックス環境一番最初で世界一位を取ってた男だから、フェニックスが一番うまい男です。言っちゃえばね。やばくない？ライト倒して、ルーカス倒してマジで次に来るぞ。麦かモルテンかサムエルか、
やなんかマジで環境デッキには結構まあ僕が戦い慣れてるのもあるし、なんか意外と勝てる。ディガポイだとか、まあでもロイフがきちいな、ロイフクエイクがきちい、頑張ったら勝てるぐらいか。なんか環境外のね、なんかちょっとこうそれたデッキがね来ると怖いですね、今みたいな環境ではあるんだけどみたいな。おー、なんだろうな、わかんないっすね。さあディガーなんで、まあディガポイ発撃ディガーはアンパイですね。どっちかわからん。まあ一旦これ文句固めるか。キングギドンマジ嫌だな、早めにちょっとのキングだけ嫌なんだ。バルーンとかもあるっすね、ディガー。おん、なんかちょっと違うっすね、俺の知ってるんと全然違うな。うわうわ、こういうのこういうのがめんどくさいけど、きついな、きつい。うまいうまいうまい、マジハミですハミですハミです、マジ強すぎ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 。痛い。もうグッドゲーム言われてるし、やばない？相手の攻め方もえぐない？あんな序盤から攻めるっていうぐらいされたんで、あーちゃーもいるわ、無理ーあーちゃー、何これ、何これ、ドン引き。あーマジでこれなんていうかあれっすよ、マジ積み、あーマジでタスク黄色マジ、いやこれこっから勝てるのかな、やばくないですか、えぐいえぐい、マジで月金ってこんな大胆に使うんすねっていうぐらいの、本当にしまいから出してるだけだろお前、マジでアーチャー強いし、マジアーチャーなんで、でも許せん、あの怒った、えマジワンチャン世界ひっくり返せ。あーもういい受け、しっかり月金からのね、はい、おめでとうございます、あなたの勝ち、俺の取り読んじゃあげるマジでえぐいって、もう意味わかんない、もう何これっていう、まあ、まだワンチャンあるけどね。おい、なんでそっちやん、え、マジでワンチャンあるぞ、そんなワンチャンねえな、あるわけもない。さあ謎にガチで本気でスケラを目立ったみたいな、マジチンチン野郎ですこれ、はい、あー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 、なんだこれ、よい、あー寝れなくなっちまうな、朝になってるぞこれ、気づいたら。世界最強勢にはねすごい勝ててるのに、マジ謎デッキ勢きついっすね。さあこれガチ初戦のアサフと同じデッキの民だと思うっすね。リベンジマッチだ、デッキが変わってなければ。まあ、もしかしたらマザネクの枠がフェニックスかもしれない、お前では動いてこないです。まあ、僕はまあ待ってそんな損はないので、大型じゃないけど、ふう、相手が来ないならね待つけどって。いやゴブリンだけ行っちゃう、ゴブリン咲いたらすごいぐらい来るんですよねカウンターゴブリン咲いただけで、うん。さあ文句ゆっくり行こう、あ文句だからデッキ変わってんな、うん。さあ何でしょうか、おお文句すげえ、さあゴブリン挟んであげて、ん？ファイボ？遅れてファイボがズドン。
さま仁義ですね。ヒースピ型かじゃなくてスキ型でしたね。だからヒースピ型が今結構いるんですけど、やっぱヒースピってポイズンのこう対策カードというか、ポイからしたら逆にヒースピが嫌なんで、スケなのはちょっとありがたいですね。1コス枠が今は曲がってないけど、いや墓石強いかな。いやー、いらねえザッピーだけど暇でしたよね。えぐいの来んの。さあラムのあの輪投げの遅延を反射できます。文句はさあ僕はマジでこれ一旦耐えすで、ザッピー、まあ、低めでもいいんだけど、結局ファイボがあるんで、相手。だ、ポイなのか、これ。だから全然ってことない。頑張ってください。まあ、あと祈り。さあで最強マジで墓石です。でザッピーと墓石話して、いやめっちゃいい早めの樽。すべて反射して、いやーマジで無理せず、あーまあさすがにこれは一旦ボープ張る。次のマジアチがちょっと嫌になるですね。それやってくれるのはついに。さあ時間的にもうなんかちょっかいかけとけばすごい勝てそう。マジでやばくない、なんかこんなんで勝てんだみたいな。いやこんなんで勝てるんですよ。あーしよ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 し、もう相手できなそうでしたね。さあファイボだったんだ。さあファイボだったけどザッピーに1個も打たんやん。さあ完勝です。というわけで全然トロフィーは変わりません。というわけで、トロ上がんなかったんですけど、まあ、ライトだったり、まあ、ルーカスにもね、まあ、相性もあるでしょうけど、はい、戦えるデッキではあるので、皆さんもぜひこちらね、おすすめです。やってみてください。よければちゃんと高評価もね、お願いします。マジ今季、久々のね、トップマジ2、30以内ね、マジ目指して頑張ります。では、大塚ちゃんした、まだねー。